なに暑い夏が続いたら本当に稲の生育も困ったもんだし、牧草も困ったもんだしっていうふうに言っちゃうと、その自分の言ったことを信用のためにそうなってほしいと思った時に自分の心の中に悪魔が入り込んでいます。わかりました？だから今年の秋は稲が豊作であるって言っちゃった方がいいんです。稲が豊作であるって言っちゃった、言っちゃった以上自分の信用のためにそうなってもらいたいと思うでしょう。人によっては今年の秋は不作であるっていう人もいるんです。去年一昨年、有名な人が自分のインターネットのブログに今年は秋の稲が不作であるって書いた人がいるんです。で、かなり有名な人がそんなことを言ってるんですけども、あー、この人はそんな風になっちゃったのね。で、悪しき予言をする人というのは自分の信用のためにその稲が不作であることを祈り始めてるわけですよ、書いた瞬間にね。だからこういう予言をしちゃいけませんよって私が言いました、そのブログを発見した人に。ただその私の話を聞いた人がなんかそのブログの人になんかメールを出したらしいです。で、そういう悪しき予言をしないようにって書いたらしいです。でも全然訂正されなかったらしくてずっと書いてましたが、実は私は去年の4月5月6月ぐらいから今年の秋は豊作ですっていうふうに予言をしてました。本当にそうかどうかどうでもいいんです。予言をしちゃった方がいいんです。そういうふうに祈るようになります。実際には去年の秋は豊作でした。わかりましたか？花形くん、わかりましたか？豊作です。40年前の漫画なので分かりにくいかと思いますけども、一応花形満っていうのがいまして、多聞豊作っていうのがいまして、多聞豊作は幼い子供を背中に背負いながらバッと構えて、花形くんは頭の毛こんなにあるんですけど、それでバサッとこう頭の毛やりながら星飛雄馬の弾を打つわけですけど、確かねフェラーリかなんかに乗ってるんですよ、花形くんは。中学生ですよ。どこの国の話なんだこれ。中学生でフェラーリでビューンとこう行ける国っていうのはどこにあるんだ。ある人が言いましたね、花形の私有地なんじゃないかこれはって。全部橋があって鉄道があってビルディングが建ってるのにそれが全部私有地なんて、そんな国があるかと思うんですけど、まあ、そんな風に言った人もいました。一応豊作、一応私はね4月5月6月の段階で豊作ですと言いました。豊作でした。今年、一応ね豊作です。はい、豊作だって言っちゃえば豊作を祈るんです、自分の信用のために。わかりました？そういう会話、そういう言葉を自分の中で使うようにする。悪い悪しき予言を使わないようにする。どうしても言いたくなった時は言わないでおくっていう選択もありますね。で、黙っている。実はね4月5月6月にね雷が多かったんです、去年。今年もですけど、雷の別名知ってますか皆さん？稲光、稲妻。昔の人はいいですか、雷が多い年は豊作だっていうのを知ってたんですよ。だから稲妻、妻っていうのは傍らにあるものって意味です。稲の傍らにあるもの、つまり切るわけです。去年も雷は多かったんです。今年はね
今年はなんと去年の倍落雷があるんですよ。ものすごい数の今年は雷なんです。ということは今までにないほどの豊作です。八戸の人に言っておきます。米買い占めといた方がいいです。今年は豊作ですから高く売れますよ。買い占めるつっても30キロか40キロになるぐらいのもんだろうけれども、とにかく一応小林製菓は予言をしました。で、とにかくそういうふうに雷が多い年は必ずや豊作である。去年も一昨年も雷多かったんです。故に必ず稲は生育をするということです。わかりました？わかりましたか？そういう話はいいね。わかんない人はいいです。そのまま放っておきます。で、例えばそのあの世の構造とこの世の構造の接点っていうのがあって、そういうところに言葉があったり、その稲妻という言葉や文字が残ってたりっていう、そういう面白さがあるわけですよ。それで一応ですね、分かんないことは時たま向こうに聞いたりもしたんですけども、かなり面白い宇宙の法則というのがこの40年の間にだいたい2000個ぐらい発見できました。で、昨日まで、まあ、北海道にいたので2000個見つかりましたという話をしまして、スキーで滑りたくなるぐらいに、たくさん発見をしました。2000個北海道の人は笑ってくれました。九州沖縄でこれを使った時に誰も笑いませんでした。で、その一つ一つの法則を噛み締めて噛み締めて、これをくっちゃんくっちゃんと言います。あ、八戸はギリギリ笑ってくる。一応まだ八戸だったら使えるなんていうところが分かりました。それでね、宇宙の法則2000個の中のね、かなり大きな法則っていうのもあるんです。で、皆さんが信じたくないような話もいくつかあります。輪廻転生、生まれ変わりというものが存在する。信じたくないでしょうけど、信じなくていいです。でも一応中国4000年の歴史に対する、姫路城400年の歴史に対する、牛丼の吉野家108年の歴史に対する、小林製菓40年の短い歴史というのがあります。で、中国4000年の歴史、姫路城400年の歴史、小林製菓40年の歴史、読んで統一されているので分かるけれども、牛丼の吉野家108年が突然出てくるのは分かんないってわざわざ聞きに来た人がいました。なんで牛丼の吉野家108年が出てきたんですかって聞きに来た人がいる。中には思ってる人もいますよね。一応お答えしておきます。吉野家も小林製菓40年の歴史も知るが大事なんです。知るが大事なんです。あ、分かんなかったみたいな。吉野家の牛丼はあのバラ肉が美味しいんじゃなくて汁が美味しいんですよ。そう思いませんかって言ったら、ある人が答えました。汁か。まあどうでもいいんですけども、あのね、小林製菓40年の歴史として皆さんが信じたくないような宇宙の法則もいくつかあるんですね。そして輪廻転生、生まれ変わりというものが存在するということも、
小林製菓が掌握した2000個の中の1個なんです。西暦1900年ちょうどイタリアの国王でウンベルト2世と、これはヒュンベルトと書くんですけど H を発音しないのでウンベルト2世という人がいました。国王です。そしてこの人が1900年に鷹狩りに行った。で鷹狩りに行った帰りにある小さな農村を通ろうとした時に、お腹が空いてたのでそこのレストランに寄りました。そしたら人相風体そっくり、その国王にそっくりの男がいたわけですね。それで名前は何というって言ったら、何とかっていう名前が一緒なんで、そのウンベルトだったのかな。それで生まれた年を聞いたら同じ年、生まれた月はって聞いたら同じ月、生まれた日はって聞いたら同じ日だった。どこで生まれたんだって、この村で生まれた、その親父はね。実はこの国王もお母さんがこの村を通りかかった時急に産気づいてこの村でこの国王を産み落とした。でも国王なので、あ、国王になった人なので記録がちゃんと残っていて、双子で産んだわけではないということが分かっている。双子ではない。そして今結婚してる相手の妻の名前というのが同じだった。男の子2人の父親であるこれも一緒だった。男の子、男の子2人の名前を聞いたらこれも同じ名前だった。そしてこの親父が自分の父親からレストランの経営を受け継いでこの店の親父になった日と、このウンベルト2世が父親から上位されて、そして自分が王位を継いだ日が同じ日だった。見た目もそっくりである。で生まれた日も一緒である。妻の名前も一緒、子供の名前も一緒、即位した日、親の鍵を継いだ日も一緒ということで、このウンベルト2世は非常に驚きました。まあ喜び驚いた、自分の分身のような人間に出会った、とても面白い。そして明日競馬を見に行くんだけども、ロイヤルボックスで貴賓席で競馬を見るから、あんたも一緒に来ないか、そこに招待するよって言ったわけです。そしたらそのレストランの親父が、大変ありがたい話なので行きますっていうことであった翌日国王が貴賓席でロイヤルボックスで競馬を見ていたんだけど、昼過ぎてもこの親父が全然来ない。で従者を使わしてもう一回その村に行って、従者が帰ってきた午後2時ぐらいに、で話を聞いたら、今朝猟銃の手入れをしていたこのレストランの親父が銃が暴発したために死んでしまったという、そういうニュースが届けられた。国王はがっかりして、自分の分身のような人だったのに とってももったいない、せっかくすごい人に会えたのにと思いながら競馬見終わって、そして自分の馬車に乗り込もうとした瞬間に暴漢が飛び出してきて銃でこの国王を射殺したんです、その日というのが記録に残っているんです。つまりここまで一緒だと人相風体も一緒で、生まれた日も一緒で、妻の名前も一緒で、子供男の子2人も一緒で、男の子の名前も一緒で、即位した日も一緒でっていうことで言うと、これはあまりにも同じ、シナリオすぎるんだけども、これを偶然の一致と呼ぶのかどうかですが、実は偶然ではない。たまたま神様がある人のシナリオを書いた。それでさあこれから生まれる人にこの紙を貼り付けて、この世に、この世っていうのは私たちの意の世ですね、意の世にさあ送り出そうと思った瞬間に多分風が吹いてきてこの紙がどっか行っちゃったんですよね。神が困った話、神が
関わらなくなってしまった話。それで神様はとっても困って、しょうがないな、もう一回書くかっていうので、もう一回ちょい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 さっき記憶があって、それだけぽぽぽぽと書いたんですね。それでそれを貼り付けて出したら、同じ紙を持ってた男がもう一人生まれて、同じ人相風体の男が生まれちゃったわけですね。人間がこのように似てることがあり得るのかというと、偶然の一致ではあり得ない。それこそまさに絶対にあり得ない。だからあの世が関わってない限り、この事件は起きなかったということが分かってくると、もうどうしようもない。天上界があって、四次元があって、あの世があって、あの世の関係で私たちの人生が成り立っているらしいということに行き着いてしまうんですよ。唯物論ですよ。今もどの宗教も信じてませんよ。全く無宗教です。どの宗派、教派、教団、どういうところから教えを受けたこともないし、教会行ったこともないんですよ。仏教寺院に弟子入りしたこともないし、だいたい座禅も組めませんから、だいたい足が組めないので、そういうとこ行ってもブツブツ言うだけですね。そうすると僧侶がほっとけほっとけって言いますよね。で、とにかく私は宗教者ではなくて、今もガチガチの全教徒そのものがそのまんま大人になった状況で、全部唯物論なんですけど、その唯物論の結論として言うと、皆さんが信じたくないであろう結論にどうしても到達してしまう。あの世のシナリオによって全部皆さんの人生が成り立っている。すいませんね。